ダイエットはしたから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 今日疲れてるし寝てないし今週仕事頑張ったし天気悪いし気圧低いし膝も痛いし戦できんしテレビが悪いネットが悪い政治が悪いお前が悪いもっとひどいやつ全然いるし本気出せばすぐだし1キロ食べたところで1キロ太りはしない一歩も動かないでこうしてる間にも日が暮れて今日の日よさようなら